ご覧いただきありがとうございます。賃貸のマセキイメージキャラクターのマカスくんです。本日はですね、奈良市東区町にございます、5DK の、戸建て物件をご紹介していきたいと思います。まず最初、はじめにキッチンなんですけれども、はい、こちらですね。しっかり広さのある、ダイニングキッチンになっております。はい、キッチンもですね、このように広々とした、キッチンが入っており、こちらに大きめのコンロを置いていただくスペースとなっております。またですね、収納スペースがかなりついておりまして、お鍋やフライパンなどをしっかり収納していただくスペースとなっております。またね、上にも棚がついておりますのもかなり嬉しいポイントの一つではないでしょうか。はい、続いてその、ダイニングキッチンの隣にある和室ですね。はい、こちらなんですけれども、かなり綺麗な和室となっておりまして、床の間があったりと、押し入れもこのように十分な広さのある押し入れとなっております。また日当たりも結構いい、お部屋になってますので、ポイントはかなり高いかなと思います。はい、続いてですね、バスルームのご紹介をしていきたいと思います。はい、こちらがですね、バスルームになるんですけれども、はい、バスルームの前にですね、洗面所がございまして、このようにね、独立洗面台、しっかり大きな独立洗面台と、その横に室内洗濯機置き場がついております。で、そのまま、左手を曲がっていただきますと、バスルームとなっております。しっかり広さのあるバスルームになっておりまして、追い焚き機能も、出窓などもついてますのでね、換気などもしっかり、できる、バスルームとなっております。そしてですね、このまま、右手ですね、次は右手曲がっていただきますと、ウォシュレット付きの、お手洗いがございます。かなり清潔感のあるお手洗いですので、こちらもポイントかなり高いのではないでしょうか。はい、そしてですね、こちらが、玄関出ていただきまして、こちらが玄関になります。しっかり大きさのある玄関になりまして、引き戸タイプの玄関となっております。そしてですね、この階段なんですけれども、上がっていただきますと、なんとですね、中2階がついている物件になっております。かなりおしゃれな物件ですね。はい、このように洋室のカーペットが敷かれたお部屋がついております。ご覧のように日当たりもかなり良くですね、はい、お部屋として十分に活躍すること間違いないかと思います。はい、続いてですね、お2階のお部屋ですね。はい、一つ目のお部屋がですね、こちらお2階一つ目のお部屋ですね。こちらが洋室のお部屋になっておりまして、このように日当たりよく、下もね、かなりおしゃれなクッションフロアが貼られてますね。こちらに洗濯物などもね、干していただきますので。はい。そして続いてですね、和室のお部屋をご紹介していきたいと思います。お2階のお部屋の2つ目のお部屋なんですけれども、こちら和室タイプのお部屋となっておりまして、このようにね、新しい畳が入っており、かなり綺麗な和室タイプとなっております。また収納もこのようにしっかりございますので、はい、それは嬉しいポイントの一つではないでしょうか。そしてこのままですね、まっすぐ進んでいただきますと、3つ目のお部屋につながります。またこちらも和室のお部屋になりまして、 4.5 畳のしっかりした広さの和室となっております。そしてですね、嬉しいこの収納ですね、かなり大きな収納となっております。こちらがクローゼットタイプ、そしてこちらが押し入れタイプの、クローゼ、押し入れ収納ですね、収納となっておりまして、またね、このように高級感のあるお部屋作りとなっております。はい、以上で、マカス君の物件紹介を終わらせていただきます。奈良のおもてなし、奈良心賃貸のまさきでは様々なサービスを行っております。もしこの物件が気に入られた方は、ぜひとも賃貸のまさきまでご連絡いただければと思います。あなたの素敵な物件を精一杯探させていただきます。ご視聴ありがとうございました。